ガクトとかだってワインアレルギーだったでしょ。ワイン飲みすぎて、そうなの？赤ワイン飲みすぎてワインアレルギーになるから。何でも量を過ぎると、知ってる？全てのものは毒である。パラケルスの言葉。何それ？何？それが毒か誰？パラケルス？毒性学の父と呼ばれてるパラケルス何まずが全てのものは毒である。それを毒かどうか決めるのは量である。結局どんなものでも度が過ぎちゃうと毒なんだよっていう。愛情とかもそういうこと？おお、そっちに行く。哲学者愛も過ぎると毒になるっていう。そこからそこに飛ぶ。オタクもなかなかねやばい2人だな。毒性学と哲学者